こんにちは。テンパアカデミー堀秀夫です。今日は海外発送3つのポイント、これについてお話します。最近ね、自分に送った荷物が、届かず返送されたというのを受けてですね、やっぱり、すうす感づいてたこと、それからね、今まで、常識だと思ってたものが若干違ったというのがあったんで、発送についてのポイントをちょっと修正しました。まず、海外発送で、送る際ですね、税関をスルーするように工夫すると。税関で止まらないように工夫するというのは非常に大切です。これね、もし見られてもね、中身が問題なければいいだろうというふうにね、今まで思ってましたけど、開けられたらそもそも売り物にならない状態で届く場合が多いと。それから税関で止まることによってですね、その先がスムーズに進まない。配達にすごい時間かかっちゃったり、あるいは、届かなかったりっていうのが増えるんで、税関はこれね、いかにスルーするか、これを、意識した方がいいです。それから、保険、何かあった際の保証ね、ありますんで、保険があるんですけど、これはね、はっきり言ってかけても無駄で、かけるだけね、配達率が下がるという傾向もあることに気づきました。高額なものもですね、保険はかけてもしょうがないんです。保険代もわずかなんですけど、どのみち事故が起これば分かりますけど、実際問題保険は使えません。非常に手続きが面倒なんでですね、相手が手続きをしてくれない可能性も高いと。で、こちらの方で手続きをしてもですね、実際の損害が、相手のせい、郵便局のせい、あるいは配達のせい、こちらに落ち度もないというのを証明するのはね、非常に困難なんで、保険は意味がないなというのが分かりました。それから荷物と送り先により、EMS や SAL、航空便を使い分けると。EMS が、一番というのをね、今まで思ってたんですけど、国と内容物によっては、EMS で送ることによってですね、高級なものを送ってますと、高価なものを送ってますというのがバレてしまって、配達せずに取られてしまうというリスクが増えるということもあります。あるいはね、税関のスルーしやすさなんかを考えても、ものによっては EMS じゃない方がいいというのがあることに気づきました。この3つのポイントね、ケースバイケースですし、このね、公開する動画とか記事で書ける内容じゃないんで、実際のものを送るときにですね、またご相談ください。それから、トラブルの3つの勘違い。これも、なかなかね、意識してる方少ないというか、分かってない方が多いんで、分かってない方というのはね、私のように情報発信してる人でも、日本にしか住んでない方だと気づいてないトラブル結構あります。まず、海外の郵便不達率は高いです。ね、事故は滅多にありません。ちゃんと届きますというようなことを言ってる人多いですけど、実際問題届かない率は高い。ただね、そもそも届いてないことが日常的にあるんで、届いてなくても気にしない人も結構いると。あと届いてないのに気づかない人もいると。たくさん買ってね、何が届いて何が届いてないんだか気づかない人もいると。ということでね、2つ率は結構高いです。だから届いたのにね、評価をくれないと。評価催促したら商品届いてないよということになることもありますんで、評価の催促、eBay なんかの評価の催促っていうのもですね、よしあしかなという気がします。それと、受取人が関税の支払いを拒否して受け取れなかったと。ね、こっちが送って向こうが受け取らなかったら向こうのせいだというふうに考えてしまいがちなんですけど、実際問題、この税関できちんとね、請求が行ってるか、荷物が税関にあるという連絡が行ってるかどうかというのはわかりません。税関で止まりっぱなしでね、問い合わせをしなきゃ何もしなかったり、問い合わせをしてもそもそもね、税関の人が調べなかったりってことがあります。これはさっきのね、税関をスルーしないといけないっていうのにつながるんですけど、税関でトラブルがあって、配達の連絡行ってないとか、ね、調べても分かんなかったということで戻るケースもあると。だからね、受取人が悪いわけではなくて、こちらの発送を工夫すればよかったというケースもよくあります。だから、ね、受取人の拒否、ね、関税不払いっていうのは、そのまま額面通りには受け取らない方がいいと。それからね、荷物を受け取ったのに受け取ってないと、嘘をつかれたと、ね。で、もう一個商品を送ったとか、返品させられたというのをね、たまに見かけますけど、これ嘘をついてるとは限らないんです。それ以上何割か本当に届いてないケースがあります。どういうことかというと、
きちんと相手に渡すというね、配達方法は、これ実は日本だと普通ですけど、海外だと稀です。ポストにね、入んなきゃ、その辺の道に放投げてるとかですね。あるいは良さそうなものが入ってるんで、誰か通行人が持ってっちゃうとか。まあ、通行人が持ってく事故がよくあるぐらいですから、配達員がそのまま持って帰っちゃうということもあります。まあ、そもそもね、ちゃんと本人まで届いてないと、ね、いうことが、大いにあります。中には受け取りサインもね、郵便局員が自分でサインして配達したことにしちゃうとかいうこともありますんでね、受け取りサインすらあんまり意味がないというようなことがあります。まあ、これは3つの勘違いがありますんで、まあ、それに応じた対応という扱い商品を選ぶことが必要です。で、ついでに、まあ今ね、新しいサービスが発表されてます。郵便局の e パケットライト。e パケットの、廉価版、安くなった版。ただし、受け取りサインはなしというような商品です。で、受け取りサインとね、それから、保証はないんですけど、まあ今言ったような理由でですね、どっちみちサインはあんまり意味をなさないですし、保証も実際問題は、請求してみれば大体使えないというケースが多いんでですね、逆に送料を安くするなら、まあ、この e パケットライト、利用できるケースだったら利用した方がいいと。で、ただ、このね、送料を少しでもけちんなきゃいけないようなものを自己発送で送るやり方が、果たして、割に合うのかどうか考えたらね、ちょっと違うかなという気もしています。そんな形で、これも利用する、利用しないは、まあ、ケースバイケースなんですけど、まあ、何しろね、日本の常識で判断すると、とんでもなく違ってるという配達状況、海外だと普通にありますんで、何を扱うか、どういう方法で発送するか、これはですね、まあ、自分で調べずに、ご質問していただいた方が、間違いないかと思います。以上、転売アカデミー、堀秀夫でした。